よ桐生君よ桐生君準備よければカ室町を出るぜ蒼天堀に向かうもうやり残したことはねえかああ大丈夫だそうかよしそれじゃあ入ってくれ中で社長が待ってる お待ちししてましたキリュさんあなたが蒼天堀に行く前に殻の一坪の持ち主についてお話ししておこうと思いましてねああその人物は今うちと協力関係にあるとある組織にかくまわれています協力関係にある組織その組織については後で小田さんから説明してもらいますただ どちらにしろ大阪は近江連合のお膝元長い時間かくまえるものじゃありませんですから空の一坪の所有者を我々がいかに目立たないよう蒼天堀から連れ出せるかが鍵になりますそれもできるだけ早くなるほどそれを俺と織田がやるんだなええこの役はやはりあなた方にしか 任せられません桐生さんあなたは殻の一坪にどんな価値があるのかと聞きましたねあああんたはそれについちゃ企業秘密だと言っていたええですが桐生さんには近いうちにお話しできると思います あなたが生きて蒼天堀から帰ってこられたらそのためにも無事にカムロ町に帰ってきてください桐生さん分かったそれで空の一坪の持ち主はどういうやつなんだ若い女性ですただ どうも目が不自由とのことで。ほぼ失明しています。<え>その空の一つもの所有者は。牧村誠という人物です。